皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのトシです。今日は中学1年生の理科、水の働きと体積についてお話しします。このホワイトボードに書いてある内容で赤い線が引いてある部分、これテストに出やすいところですので、ここでしっかり覚えておくとテストができるかもしれませんよ。では始めます。地表の岩石が太陽の熱や水の働きで壊れてボロボロになっていくこと、これを風化と言います。このボロボロになった岩石の粒、大きさによって3つに分けることができます。まず礫、これは粒が2ミリメートルより大きいものですね。これが礫です。その次が砂です。16分の1ミリから2ミリメートルまでの大きさ、この分数の16分の1ミリ、ちょっとね、どうしてこれが基準だったのかよくわからないんですけど、まあ覚えてください。そしてもう一つが泥ですね。これは16分の1ミリメートルより小さいもの、粒が小さいもの、これが泥ということです。この風化した岩石、これを水が削り取ったり溶かし去ったりすること、これを浸食と呼びます。浸食によって削り取られたもの、これは水の流れによって下流に運ばれて、この水が物を運ぶこと、これを運搬というんですけど、運ばれて流れが緩やかになったところで積もります。この積もることを堆積と呼びます。この堆積によってできた地形、この水の3つの働きによってできた地形ですね。これ代表的なものが2つあってテストによく出ます。1つ目は川が山地から平野に出るところね。山地って流れ急ですよね。そして平らなところに来ると、流れが緩やかになってそこに運ばれてきたもの、たまるんですね。まず最初の部分、川が山地から平地に出るところ、これ扇状地というものがあります。扇状地の扇という字、扇ですよね。これ扇なんですけれど、扇って開くとこんな形です、この形に似ているので扇状の土地ということで扇状地という名前がついています。それからもう一つの代表的な地形、川が平地から海とか湖に出るところ、河口の部分、ここにできる地形です。川がこう流れてきて川の中にできているこの三角形の、土が溜まったところ、ここ三角州と呼びます。この扇状地と三角州、どっちがどちらか、名前は覚えてるんだけど分からなくなっちゃう、そういう人はちょっと覚えるコツがあります。名前はね、扇状地と三角州、どちらも覚えなければいけないんですけれど、どっちがどっちか一つだけ覚えていけばもう一つはっていうふうに分かりますよね。まず字から、覚えると、この三角州の州という字、州という字ですね、九州の州でね、この州という字の意味は実は島という意味なんです。州は島、まずこれを覚えてください。で、島ってどこにあります？水の中にぽっかり浮かんで陸地があるところですよね。島は水の中にあると、ですから水の中にある方が三角州だと覚えれば、もう一つは扇状地だと、こう覚えられますね。覚え方のコツとして、水の中にあったらこの島という字を使っている三角州と、こう覚えておけばいいと思います。そして河口に運ばれた礫と砂と泥、これは細かくて軽い粒ほど岸から離れた深いところに堆積していきます。これもなぜと思う人、ちょっと簡単な実験があります。ちょっと頭の中で想像してください。まずペットボトル、蓋がついたペットボトル、この中にまず小石と泥を入れてみてください。そしてそこに水を加えてキャップをしてシャカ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 って振ってみましょう、これが水が流れている状態だと思ってください。そしてそれをポンと置きます。その置いた時、
まず下に溜まるのは小石ですよね。小石がポコポコポコと下に溜まりますよね。でも上の水濁っているでしょ。この濁っている成分って何って考えたら、これは泥ですよね。つまり泥はずっと軽いので上に浮かんだままなんですね。重いものがまず下に溜まって、軽いものは上に浮かんでいるという状態になります。それをもとに考えていくと、川がこう流れてきて、流れが緩やかになった河口に来たということですね。でまず重いものがポコポコと下に落ちて、ね、泥の部分、とても軽いのに、軽いのでまだ水の中で浮いたままですよね。ね、そしてだんだん重いものから次第に行って、次第に下に溜まって落ちていって、そして軽いまだ泥、まだ浮いたままゆっくりゆっくり沈んで、岸から離れた深いところに溜まる、ね、こういうことが分かりますよね。ですから軽い粒、小さい粒ほど遠くに運ばれて深いところに堆積するという、ね、このこともしっかり覚えておきましょう。重いものは、ね、岸の近く、軽い粒は岸から離れたところ、ね、中間は中間の粒ですよね。そしてこのようにして堆積して、長い年月をかけて押し固められてできた岩石、これを堆積岩と言います、ね、水の働きは浸食、運搬、堆積ですよね。で代表的な地形、扇状地と三角錐を覚えましょう。そして、ね、堆積するとき、細かい粒ほど岸から離れた遠くの深いところに運ばれていくと、ね、そしてこのようにして長い年月をかけて押し固められたできた岩石、堆積岩と。要点はこれです、ね、このことを今日は覚えてください、ね、今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。